出たそうだ。ごめんな、助けられんよ。はい、行こうか。あ、全然嫌がってないね。秋丸、嫌じゃないやろ。怖くないやろ。楽しかったな。ちゃんと撮れてんやろか。これ浮かんでんのね。知らん。よいしょ。さあ戻るか。早いよ。早いよ。
もうこんだけ離れてんねん。普通に早歩きぐらいのペースちゃう。よいしょ。あ、撮ってるわまだ。こんな火つく。いや、もうこれ力がいて。煙に力あぶして。それで燻製みたいな。えマジで煙に力あぶして。結構一緒やん。結構色変わってる。和くんの方が全然あれやな。全然やばい。熱くない。結構熱い。和くんが全然いいっすね。落ちてくるしな、こいつが。あちょっとぐらいやっちゃうけど。軍手いるこれ。あ、軍手いるよ。もう軍手いるよ。あ、熱い。変わるか和くん。ちょっと交代しようか。いや、熱いです。戦艦にしたい。けどもうええんちゃう。これでスライスすればいい。あっちゅ。まだまだやった。じっちゃんでる当時。この裏アプリこのマラは焼き切る。あーでもいい感じちゃう。子供がさこういうのを自分でこういうのを作ったら好き嫌い克服できるとかあるやん。これでもちゃんと嫌いやったらさおもろいな感じ。やけどやねこれ。ほんまやな。真っ赤かなっちゃったな。によって。
ほんまに一緒なのこれが1万8000円やとしてダウンダウンすダウンがやろ。マジで16万今誰かおならした和也や動画撮ってるんですけど。おならの話。恥ずかしがってるそれでも弱そうやな、お父さん。隅上。はい、30分ぐらい。いいよ。おいい感じ。そんないくのバラエティパックやん。美味しそうあーちゃん、そのな、パエリアちゃうわ。出ます。ちゃう。いい感じじゃない？うんこみたいな。手欲しい。マジで。手欲しい。食べてみて。美味しい。美味しい。こっち側は全然。決まる。二日酔い人間が来たぞ。ここ座れ。